はい、チャット GPT 夜の2時間でビジネス英語、日常のビジネス英語対応シリーズ前編っていうのをやっていこうと思います。はい、こんにちは、こんばんは、カーゴンです。僕の経歴こちらです。はい、このチャンネルではマーケティングや IT 技術を活用して自分のビジネスを進める方法を学べるチャンネルです。あなたのビジネスを加速するための有益な情報をお届けします。ということで、今回はですね、あなたのビジネス、英語スキルを一新するチャット GPT の意外な使い方をご紹介します。ということで、ちょっとお届けしようと思うんですけど、今回の内容をちょっとご説明します。はい。はじめにっていうのと、こんなシチュエーションに使える。で、チャット GPT での、ビジネス英語の対応デモまとめ、みたいな感じでお送りします。で、はじめにっていうことなんですけど、今回ですね、チャット GPT の無料版っていうことで、お伝えしていこうかなというふうに思います。なので、GPT3.5 を利用しております。で、対象者はですね、主に40代から60代のサラリーマンの方で、夜の20時以降で、にもできるビジネス英語っていうことで、ちょっとお伝えしていこうかなとは思うんですが、でも、僕も英語できません。はい。僕英語できません。なので、今回のこの動画の台本、すべて、チャット GPT で作らせました。はい。GPT-4 で作らせました。なので、ちょっと、半分、ネタ的な動画になってますんで、もし本気でね、ちょっと英会話学びたいから、ちょっと、良さそうな動画あったわ、ちょっとこれ見てみようかなと思われてる方、はい。今ここで、そっと閉じてください。はい。本気で聞かれるとちょっと恥ずかしいぐらいしょうもないネタなんで、ここでもうやめてください。はい。ただですね、ちょっとね、ネタ的な感じでやってるんですけど、最後まで聞いてもらったら、チャット GPT が作った台本に基づいて僕喋っていきますんで、はい、お付き合いいただければな、というふうに思います。はい、まずですね、こんなシチュエーションに使えるよっていうお話なんですけれども、皆さんですね、メールの返信って困った経験ありませんか？特にですね、英語のメールとかですね。正確かつ、礼儀正しく返信するのは難しく感じることもあるのではないでしょうか。そんな時にですね、なんと、チャット GPT の出番です。はい。またね、例えばね、大事な会議でのね、発言、自分の、意見やね、提案を英語で伝えるプレッシャーですよね、すごくね、僕喋れないけど、はい。どうすれば自然に、そして説得力を持って発言することができるんでしょうか。そんな時に、はい、チャット GPT がサポートします。はい。そしてですね、もうちょっと途中で言いますけど、これ本当に全部セリフも台本通り読んでるんで、チャット GPT が出力したやつを全部読んでます。はい。そしてですね、取引先との英語での電話対応。電話だと相手の反応を直接見えない分、言葉の選び方やトーンに気をつきますよね。気を使いますよね。チャット GPT を活用すれば安心して電話対応なんかもできるんです。はい。これらのシチュエーションで困った経験ありませんか？私たちの日常生活にある、よくあるこのシチュエーション。チャット GPT を使ってどのように乗り越えることができるのか、一緒に見ていきましょう。はい。チャット GPT でのビジネス英語対応デモ。はい。まずはですね、チャット GPT を使ってどのようにビジネス英語のサポートを受けれるのかをデモンストレーションで行います。はい、シチュエーションです。英語のね、ビジネスメールへの返信が必要ですっていうことですね。想像してみてください。あなたは重要な取引先から英語のメールを受け取りました。会議のスケジュールに関する返信が必要です。そんな時どうしますか？はい。I need to reply to reply to business email about なんだかんだ meeting なんだかんだ、はい。これね、チャット GPT アシスタンスを求めるため具体的な情報を伝えてみましょうということで、このねやつを僕実際にチャット GPT にやってみました。はい、こんな感じです。はい、私は英語ができません。
会議のスケジュールに関する英語のビジネスメールに返信する必要性があります。手伝ってくれますか？はい、チャット GPT はこう言いました。もちろんお手伝いします。返信する内容を教えていただければ、それに基づいて英語の文を作成します。どのような内容で返信したいかの具体的にお知らせください。ということで、ちょっとね、僕英文を与えてみました。We would like to set up a project progress meeting next Monday みたいな感じのね、この文ですね、これを与えてみました。そうすると、チャット GPT はですね、以下の文をお伝えいただいた内容に基にして英語のビジネスメールの例でございますみたいな感じで出してきたと。はい、チャット GPT はですね、迅速に適切な返信の提案をしてくれました。今セリフ読んでます、はい、この英文をベースに簡単なカスタマイズや修正を加えるだけでプロのようなメールの返信ができるのです。はい、いかがですか皆さん。主要なフレーズや文法点のハイライトと簡単な解説、重要なポイントを表現を解説します。このようにチャット GPT はあなたの英語スキルのブラッシュアップをサポートします。でも、このデモを通じてチャット GPT がいかに強力なツールであるか、お分かりいただけたと思います。ビジネスの場面で英語対応をもっとスムーズに、もっと効果的に行うためのサポートをチャット GPT は提供してくれますね。と、ここまでが台本の内容になります。え、これだけマジで皆さん思ってると思うんです。こんなんでできるかいっていう話なんですよ、ほんまにね。やっぱりね、チャット GPT 全部任してね、動画作ったらこんなことになるんですよ。僕もね、ちょっと反省してます、ほんまね。もうなんかタイトルでね、ちょっと引っかかってね、見ていただいた方ほんま申し訳ない、マジで。もうこれね、ちょっとね、GPT-4 を使ったんですけど、こういうネタしかできなかったわけなんですよ。ということでですね、僕、ちょっと考えました。はい。後編ではですね、マジで実践的なプロンプト作ったろうと。まあ、英文で来た時に、なんかうまく返したりとか、で、自分が学ぶための英語で、何らかこう学べるようなチャット GPT のプロンプトの書き方をちょっと実践してやってみようと思ったので、後編に続きます。はい。はい、皆さん、ここまで見ていただいた方、本当に僕感謝してます。今回の動画ですね、ほんまクソおもんない。僕自分で分かってます。はい。ですんで、ここまで見ていただいた方、ぜひ後編見てください。後編では、実際にね、もう僕、作っちゃってるんですけど、めちゃめちゃすごいプロンプト作ったんで。なんで、これご覧いただいて、最後までご覧いただいた方だけ、はい、後編見ていただいたらものすごい得になると思うんで、ぜひご覧ください。はい、どうもありがとうございました。本当に申し訳ありませんでした。